緒ばかりのあなたはやれやれやれでも大丈夫だよ。そんなあなたの一生そばにいてやるんだから一生ばかりいろ。腹が減ってきた。はい回ってもう一回回ってまたまた回ってやめろややめろややめろややめてきれやめてきれやめてけれゲバゲバやめてけれ心の準備をしないと。やりました。
までご視聴いただきありがとうございました。